第3話、諭吉と秀夫、美穂と再会、鳴門うどん調査隊結成。徳島県鳴門市に到着した諭吉と秀夫、ピクシスメガのブラウン君は、高速道路を降りて、一般道を走っている。ナビが示すのは、道の駅、渦潮の近くにある、海が見える広場の駐車場だ。美穂と待ち合わせしている場所だ。諭吉、もうすぐ美穂ちゃんに会えるで。美穂にゃん、ワクワクするにゃ。諭吉は、キャリーバッグから顔を出して、外の景色を興味深そうに見ている。大阪とは違う、海が近い景色だ。潮の匂いが、かすかに車内に入ってくる。駐車場に到着すると、すでに美穂は待っていた。デニムのスカートに白いパーカー姿。スマホを片手に、ピクシスメガが来るのを今か今かと待っていたようだ。秀夫は、ブラウン君を空いているスペースに止めた。サイドブレーキを引いて、エンジンを切る。車から降りた途端、美穂が駆け寄ってきた。おじちゃん、諭吉くん、無事着いたんやね。満面の笑みで美穂が言う。秀夫は、嬉しそうに顔をほころばせた。おう、美穂、待たせてもうたな。無事着いたで。諭吉も、車内で美穂の姿を見つけると、にゃあ、と高く泣いた。秀夫が諭吉を抱き上げて車から出すと、美穂はすぐに諭吉に駆け寄った。諭吉くん、久しぶり。長い車の旅。疲れたやろう。諭吉は、美穂の腕の中にすっぽり収まり、ゴロゴロと喉を鳴らし始めた。どうやら、美穂のこともちゃんと覚えているようだ。元気そうでよかったわ。諭吉くん、おじちゃんも、顔色ええみたいやね。美穂は、秀夫の顔を安心したように見た。そやろう。諭吉と一緒やから、元気もりもりやで。二人、と一匹、での再会を喜び合った後、美穂が切り出した。おじちゃん、今日はせっかく鳴門に来たんやから、最初の名物調査隊、ミッションやってもらおっか。おう、ついに始まるんか。名物調査隊。秀夫は、少し緊張した顔で言った。最初のミッションはね、ズバリ、鳴門うどんの調査です。鳴門うどん？秀夫は首をかしげた。讃岐うどんは有名やけど、鳴門うどんっていうのもあるんか。そうなんです。鳴門って、実はうどん屋さんが結構多いんですよ。渦潮みたいに、コシがあって独特の魅力があるって言われてるんです。今日はおすすめのうどん屋さんに行きましょう。美穂は、ナビ代わりにスマホの地図を見せる。秀夫は、早速やる気になった。よし、それは楽しみやな。鳴門うどん調査隊、最初の任務、完了させたるで。ピクシスメガに乗り込み、美穂の案内でうどん屋さんへ向かう。諭吉は、美穂の膝の上でご満悦だ。美穂にゃん、暖かいにゃ。諭吉くん、気持ちいいね。車の中も快適やった。うどん屋さんは、地元の人でにぎわう、昔ながらの雰囲気のお店だった。3人でカウンター席に座る。何にしようかな。メニューには、かけうどん、ぶっかけうどん、わかめうどん、ちくわ天うどんなど、たくさんの種類がある。美穂が、私は、やっぱりわかめうどんかな。鳴門のわかめ、おいしいんですよ。という、秀夫は悩んだ末、じゃあ俺は、ちくわ天うどんにするわ。徳島といえば、ちくわも有名やしな、と注文した。諭吉は、秀夫の足元で丸くなっている。しばらくして、湯気が立つうどんが運ばれてきた。だしのいい香りが、食欲をそそる。秀夫のちくわ天うどんには、大きなちくわ天が乗っている。おう、これはおいしそうやな。秀夫は、まずだしを一口。うん。優しい味やけど、しっかり旨味があるな。次に、うどんをすする。お、これが鳴門うどんか。確かに、讃岐うどんほどゴリゴリじゃないけど、適度なコシがあって、つるつるや。美穂も、わかめうどんをおいしそうに食べている。肉厚のわかめがたっぷり入っている。うんうん。おいしい。
ナルトのわかめは歯ごたえがあって最高。秀夫は、ちくわ天をかじる。ちくわ天も揚げたてでサクサクや。ナルトうどん調査隊。任務完了にゃん。諭吉が、秀夫の膝の上で満足そうに泣いた。せやな、最初の任務。大成功やな。おいしいナルトうどんを堪能した三人。食後は、近くの、渦潮公園を散策することにした。雄大な鳴門海峡と、渦潮の景色を眺める。風が少し強い。おじちゃん、この後はどうするん？美穂が秀夫に聞いた。そうやな。初めての車中泊、どこでしようかなと思って。道の駅とか、車中泊スポットとか、いろいろあるみたいやな。おすすめの場所、いくつか知ってるよ。ご飯食べた後、一緒に見てみようか。美穂の心強いサポートに、秀夫は感謝した。一人での旅立ちだったはずが、こうして頼れる姪がそばにいてくれる。そして、何よりも、愛する諭吉が、いつも一緒だ。鳴門の海を見ながら、秀夫はこれからの旅に、ますます胸を膨らませた。よし、明日からも、いろんな場所を、名物調査隊するで、にゃあ。最初の、名物調査隊は、鳴門うどんから始まった。この旅は、おいしいもの、面白いもの、そしてたくさんの人との出会いに満ち溢れている予感がした。にゃあ、次の旅も僕と一緒に楽しみたい人はチャンネル登録するにゃ。